お、やってきました。ポケットモンスター、ブリリアントダイヤモンド、シャイニングパール更新データ、バージョン 1.1.0、配信のお知らせ。っていうことで、こちらですね、なんと、11月の11日木曜日、まあ、ポッキーの日ですね。こちらに告知がございました。更新データ、バージョン 1.1.0、まあ、配信が決定したわけなんですが、更新データをダウンロードするには、3ギガほどの空き容量が本体保存メモリもしくはマイクロ SD カードに必要と。まあここに関しては共通の認識かと思いますね。ここで一つ気になってくるのが、このね、ダイパリメイク、まだ発売してないんですよ。どういうことみたいな。ね、発売してないのにアップデートが入るの。すごいな。では具体的に何が追加されるのかっていうところなんだけど、こちらになっております。地下の大洞窟。スーパーコンテストショー、ユニオンルーム、不思議な贈り物。こちらが追加されるみたいですね。なるほど、なるほど。で、あとは、殿堂入り後の要素追加っていうことで、まあ、ハマナスパークっていうところが、まあ、先日、展開されていたと思うんですけど、そちらがですね、搭載されますと、このような形で書かれております。で、一部ゲーム内ムービーと演出を追加と、で、なんか具体的にはこちらに書かれているわけですが、なんかすごいね。なんかまだ発売してないのにどういうことや。その他ゲームを快適に遊んでいただけるよう、いくつかの問題を修正しました。ちょっと待ってよ。だからさ、まだ発売してないのに修正ってどういうことや。いやまあ別にいいんですが、まあこういった形で公式から告知がございました。なんか珍しいよね。だってまだ発売してないゲームなのに、更新データのお知らせみたいな。どういうことみたいな。まあ別にいいんですが、まあこういったニュースが出ておりました。今日はですね、こちらの共有になるんですが、皆さんいかがだったでしょうか。ダイパリメイク自体は11月の19日に発売予定です。ですので、今から約1週間後かな?ちょっとこの動画いつ出るかわかりませんが、まあまあまあ、もうじき出るんじゃないかなと思っております。これからも継続的にポケモン動画投稿していきますので、もしよろしければこれを機会にチャンネル登録して、これからもポケモン動画を見ていただければ幸いです。よろしくお願いします。おそらくポケモンやってる方であればチャンネル登録しておいて損はないと思うので、ぜひ気軽によろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ、じゃあね。